はい、今回ですけれども、バハミの、ね、使い方講座になります。はい、やっていきたいと思います。で、まあ、何をね説明していくかっていうと、まあ、タップの仕方とタップする順番とかね、まあ、その辺のコツを、伝授できればいいかなと思っております。まずはねスキルとしてはね、出てきた、コウモリをタップして、周りのツムを消せよというところになっております。まあ、早速ねスキルの説明をしていきましょう。はい、こちら、まあ、まずねスキル発動なんですけれども、まあ、最初はね、まあ、どのツムでも同じなんですけれども、まあ、なるべく早く発動するように心がけましょう。でスキル発動すると、まあ、こんな感じでコウモリが出てきます。でコウモリの位置はランダムになっております。で、まあ、ここでね重要なポイントがもうすでにいくつかあるんですけれども、まあ、まずね右下のここのツムじゃないコウモリか、コウモリが2つ重なってますよね。ここね重なってますね。ここがねとても重要、まあ、ここをねちゃんと1個ずつ消せるかっていうところが、まあ、かなり重要視されていきます。はい、であとは、まあ、四隅にコウモリがあった場合ですね、まあ、これはね、まあ、自分は、まあ、もう最強のゾーンという感じで位置づけているんですけれども、まあ、このコウモリってまずタップするときに重なることがほぼほぼないですよね。まあ、コウモリが重なっていたら、それは別なんですけれども、重なってない場合はもう最強なんですよ。例えば、この真ん中の、3つのコウモリがいるじゃないですか。ここをね、同時押しでこれ3つ消してしまうと、これ周りのツム消すときに被ってしまうんですよね。ここ、被ってしまうんですよ。そうすると消去数が下がって、まあ、ボムも出ないし消去数も下がってスコアもコインも伸びてこないという感じになってきます。まあ、なので例えばですよ、消す順番としたら、まあ重なってるところはまず最初に消していった方がいいです。はい、なのでまず右隅のここ下をね、この場合だとこっちの方が手前に来てますよね、コウモリが。なのでこいつをもうちょっと下目にここら辺を押していただくと消せるので、まあ、ここでいきます。ここと真ん中1個のコウモリと四隅のどこか1個っていう感じで消していくといいです。真ん中はね絶対1個消して、あとは四隅のどこかとか、まあ、隅っちょのどこかって重ならないコウモリのところをね消していくといいと思います。でこの盤面の場合、自分がどうやって消すかっていうと、まあ、この指でいきましょう。まあ、自分はこの重なってるところって結構シビアなので判定が、まあ、ここは絶対ね逃したくないので、この場合は自分は右手人差し指のみでここで、はい、こう押します。でここを押してって、まあ同時に押していくんですけど、ここと真ん中1個、例えばこうかな、ここのコウモリとここのコウモリ、わかりますか。ここを同時消し押しまして、でさらに例えばですけど、こうとか、ここ次ここ、こことこことここ、はい、それで最後に残ったやつを全部同時消し、まあ、同時じゃなくてもなぞってもいいんですけれども、まあ、そんな感じで消すといいかなと思います。はい、まあ単純にもやっぱね同時押しで消していくのが、まあ、自分はね一番効率がいいかなと思っております。他にもね一個ずつタップしたりとかいろいろね消し方はあるんですけれども、まあ今回はね自分が最強だと思っている同時押しで、まあ、説明させていただいております。はい、まあ、そんな感じでね、消す順番と消す場所っていうのがとても重要視されていきますので、そこをねまず捉えて、重要なポイントとなっております。まずは重なっているところを確実に消す、まあ、そこはね最初に消していくと、まあ、最後の方が、安定してねタップできるので簡単に、まあ、そこは重要というところと、あとは重なっているところ真ん中四隅のどこかっていう感じでやっていくと、基本的にね均等に、コウモリがバラバラに、残るので、まあ、それでね消去数がアップしますので、まあ、それでやるといいと思います。はい、で次、例えばこういう時とかね、
ここ重なりすぎですよね、まあ、こういう時もね超大切に言った方がいいです。はい、こういう時はねもうね2個消しでいいかもしれないです。こういう時は、まあ、自分の場合だったら2個消しでいくか、まあ、ここはここのね右隅の1個消してもいいかなと思います。こうかな自分の場合は、うん、であとは残ったやつを均等にこう消していく感じかな。こうやったりこうやったりとか、まあ、基本自分の場合はね3点同時押しか、まあ、余裕があれば4点同時押しですね。うん、まあそんな感じでやっていくといいかなと思います。こういうね偏りがあるとちょっとね、なかなか難しくて、はい、大変です。でまあ今ね、説明させていただいたんですけれども、はい、消す順番も大事なんですけれども、消す場所とか、あとはね、まあ、こちらの動画を見ていただくと分かると思うんですけれども、はい、ね、ちゃんとねツムが折り切ってから、押してください、押してください、タップをしてください。まあ、見ていきましょう。こんな感じです。ちゃんと落ち切ってから押してますよね。ちゃんと落ち切ってからこんな感じで全部ツムが落ち切ってからちゃんと発動するという感じで、消してください。まあ、これがねとても重要になっております。はい。まああのねバハミとしてはね、まあ使い方としてはもう本当にこれだけです。まあ、なので、まあ、初心者の方でももう割かし簡単に使うことができます。あとはねこの後デモプレイとして、まあどんな感じで手を動かしているのかっていうのを見ていただければ、いいかなと思います。まあ、それではねちょっとね。この後プレイ動画の方に移っていきたいなと思います。はい、ということで、プレイ動画にね移っていきたいと思います。ちょっと一つ言い忘れたんですけれども、スキル発動してコウモリをね全部タップし終わった後なんですけれども、ボムがね溜まっているはずなので、まあ、それはね全部消去して、スキルループに、つなげてください。まあ、それはね一つのポイントですね。ちょっと言い忘れておりました、すいません。ではここから、デモプレイをやっていきたいと思うんですけど、ちょっとここに三脚があるのでちょっと狭いんですよ。それでねちょっとやりづらくてうまくいかないかもしれないんですけど、ご了承ください。一応ね6000枚以上を目標に頑張っていきたいと思います。で自分は最高5世のみで7500枚です。はい、ではねちょっとプレイしていきましょう。これマジでね難しいんですよね。さあ発動はまあまあこんな感じです。自分の消し方は同情しどうやってるのって人多いと思うんですけど、こんな感じで消します。自分はいやーミスったな、消す順番間違えたな、やばい、スキルループが全然しない。マジでスキルループしないんだけど。バハミ少なくない？バハミ少なすぎやろこれ。この偏りひどいな。OK。あー動いちゃった。ごめんなさい。どうすか、これで6000枚いきそうすかね。こんな感じですよ自分。ちょっと今カメラ動いちゃったかもしれないんですけど、まあ6000枚はいきそうっすね。あんまりね丁寧にやりすぎてもちょっとね時間ロスしてしまうので、まあ、そこら辺はねちょっとね思い切りも必要なんですけれども、あでもね今ね今このプレイって結構ね雑です。本来はねもっとね綺麗にやります。自分はウソでしょ
いやー、6000万いかんかったな。まあでもこんな感じです。はい、同情しっていうのはこういう感じでやってます。あのもうちょっとね、これ1テーブルも本当はもっとねこっち側まであって、結構前のめりでやりたいんだけれども、ちょっとねカメラに顔が当たってしまうので、このままやると、まあ、それでねちょっとね 見づらさもあって、うん、はい、まあこんな感じであまりいいプレイはできなかったんですけれども、まあ一応こんな感じで同時押しで消しております。はい、参考になったかな。たまに親指使ったりとかねそうなんですね。一応こうやってね消してね言ってるんで、はい、そんな感じとなっております。いかがだったでしょうか。はい、一応ねやっぱね、最後まとめるとですね、まあ重なっているところを、いかに一個ずつ消すかっていうところと、あとはね消すところをちゃんと選ぶと、あとは消す、あのちゃんと振り落ち切っ、爪が落ち切ってからタップする、タップ、あの落ち切ってない状態でねタップしてもね全く消去されてないので、ちょっと落ち切るまで待ってタップすることを心がけてください。はい、あとはね、全部タップし終わったら、ボムを消して、スキル発動という、それだけのね繰り返しなので、結構ね簡単に使えますので、ぜひね皆さんも、この同時押しプレイで、コイン稼ぎをバッチリやっていってください。ではね、今回は動画を終わらさせていただきます。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録、高評価ぜひお願いいたします。